ただし、浅田泰次郎はこういうふうに書いてあるテキストがどういうテキストなのかということを明示していない、明らかにしていないので、これはですね、学問研究のそういう場で言うとですね、その解読を明らかにしないでこういうのがありますと言って言われて困るんだね。だから僕はその自分の宮沢賢治論を作る造論の中ではですね、このテキストはどこにあるのかというふうに書いたんだけど、何にも返答がないから、無視されてるとか無視されてるとか知りませんがね、しかしこれが非常に重要なんです。これがだから君とかね、あるいはそのただ空白の四角にしてあるとかいろいろあるんだけど、まあ、これが一時不明となってるんですけど、まあこういうものがありますよということね。これが非常に重要です、ものすごくね。で、そのことについても、宮沢賢治の神秘の方では、書きました。で、これはですね、どういうことかっていうと、古代のですね、大変なんですよ、宮沢賢治の場合はですね、彼自身が法華経信者ということで、仏教的な側面からはいろいろと、たくさんの論文が書かれたり本が書かれたりしてるんですが、そのキリスト教関係はあまりないんですよね。ところがそのやっぱりユダヤキリスト教の文脈から解き明かさないとですね、どうにもならないということがたくさんあります。それでですね、ヘブル語のですね、アルファベットの中にですね、ヨットっていうのがあるんですよ。ヘブル語の10がですね、これヨットって言うんですが、10ですね。これがあるんです。ということはですね、宮沢賢治は、ヘブル語を知ってたってことか、ということになるんですね。で、宮沢賢治は、イタリア語、ドイツ語、英語、エスペラント語とかね、プラノ広場にはサードとかそういうビールとかっていうロシア語も出てきますので、ロシア語も分かっていたのかもしれないというね、非常にこう、ごまかの天才ですよね。だからそういうことを知らないとやっぱり分からないんですよ。だから日本文学だけ、国文学だけをやってきた宮沢賢治研究家っていうのはですね、そういうこと分からないんですね。もう無理です、これだけですね。そういうところでの想像力が使用していかない。小さな桑でですね、畑を耕すようなその研究論をかけてもですね、天空高く飛び出ピャーッと飛んだりですね、して深くに潜り込んだりですね、意外にトリップしたり戻ってきたりとかっていうですね、そういうことはできないんですよ。それでですね、その月曜、初出師の月曜ではどうなってるかということなんですが、これですね、ここではですね、その黒四角になってるんですよ。黒四角で、黒四角になってるっていうことはどういうことかということですね。こういうな。で、この黒四角というのはですね、活版印刷の場合に、その文字がない場合、下段を預けるといって、こういうものを差し込んでくるんですよ。それが印刷すると、この黒四角になるんですね。で、これは僕の推察ですけれども、おそらくその印刷工ですね、食事工、字をこう植え付けていくその職人がですね、このヘブル語ヨットをですね、やっぱり分からなかったんだろうと思うんですよ。あるいは分かっていてもですね、そういう指示されてもですね、その活字がなかったということで、桁を付けておいたんではないかというのが、僕の説ですね。それで、そのなぜこの、川に入っちゃいけないとはっていう時に、そのヨット、銃を置いたのかということですね。これは大問題なんですが、僕はその使徒復活ということで、その銃は使徒復活の続きであるということで、その白像が体の中に入るということは使徒復活を意味するんだということで、書いておきましたけど、そこに至るまでのプロセス、ロスボルト像というテキストを通してですね、ユダヤ・キリスト教の文脈と仏教的な文脈で千何百枚もロスボルト像というテキストをですね、見ていくとですね、揺さぶりをかけたりしていくとですね、ものすごいことが開かれていくんですよ。だからこれは中学校1年の教科書に載ってるってこと自体がものすごく不思議なんですけどね。しかし先ほど僕が朗読したような朗読をすればですね、面白いでしょうけどね、ものすごく。やっぱりそのオツベレにいじめられていた、白蔵がですね、縄の通りに助けられたということですから、
まあ、完全懲悪みたいなね、単純な物語に還元して、まあ、中学校1年生の子供たちにも十分に楽しんでもらえるというような釣り投げにはなっておりますが、テキストを揺さぶりをかけてどんどん墓にはまり込んでいくとですね、先ほど言ったようにとんでもない世界が開かれてくるということです。それで今日はこれ何時までなの、もうそろそろ終わりたいんだよな、気持ちとしては。それでオズベルがソファーでカラスの夢を見てますね。このカラスの夢、これは非常に重要でありまして、何なんだこのカラスはっていうことですが、ちゃんと意味があります。恐るべき意味が隠されております。だから宮沢賢治の童話の場合には、たった一つの言葉とか文章はですね、ものすごく開かれていくものになっております。これは旧約聖書のですね、列王記まで行くんですよ、カラスの夢というのは。これはもう大変なことです。次回は12月、その時にこのオズベルのカラスの夢で1時間語ってもいいと思いますよね。朗読して疲れたので、もうこれでやります。このオズベルのテキスト、よくまた読んでみてください。では、これで終わります。